キです。今日は犬のおまわりさんを買ってきました。全5種です。一個一個見ていきます。僕のおすすめはこの鉄砲を持っている犬です。どうしてかというと鉄砲を持っていてかっこいいからです。僕はプードルの犬がいいと思います。どうしてかというと面白いからです。以上、犬のおまわりさんを紹介したでした。バイバイ。犬の